皆さん、こんばんは。今日たくさん来てくれて本当にありがとうございます。天皇杯はまだ残ってますけど、リーグ戦は今日このノエスタでは最後の試合です。今年は20周年ということで、俺らが目標にした道とはちょっと離れています。で、でも難しいですね。あと、でも今年新しいチームになって、監督も新しい人に来て、少なくとももっといいチームになれる可能性は見えたと思います。間違いなく一斉神戸は成長していると思います。まだ天皇杯が残っています。最後まで応援よろしくお願いします。一緒に戦いましょう。ありがとうございます。ありがとうございます。